こんにちは。番外編の番外編3。今まで死にかけたシリーズ、第3です。2では溺れかけた話を、したんだけど、そこで2の続きで1つもう1個あったなと思って、これ溺れかけたわけじゃないんだけど、やっぱり小学校の5年生ぐらいかな、4年生か5年、4年生ぐらいか、これはね、川で、河原で鬼ごっこっていうかしててね、触ったら鬼になる、触られたら鬼になるみたいなね、ことを、そういう遊びしてて、その時水中眼鏡、ワッパって言うんだけどね、こういう水中眼鏡してたんだけど、鬼が追っかけてきたんで、これ逃げんというかと思って、逃げようとして、ワッパしたまま、多分高さあれ1メートルぐらいしかなかったと思うんだけどね 高いとこじゃないんだけど、バーンとかで飛び込んだんやね。そうした時に自ら多分あれどれくらいかな、30センチか、そんなもんだと思うんだけど、そこに岩があってね、水中眼鏡してたというのと、水がちょっと濁ってたというのもあったんだと思うけど、岩があるの分からなくてね、岩に激突しちゃって、で、こっからね、こういうふうにズバッと切って、今でもここにね、見にくいけど、ここにね、傷があります。で、ここにもね、傷があります。で、その時はこっからこういうふうにズバッと切って、ここが一番深かったかな。で、ここは突き抜けなかったけども、突き抜けるぐらい深く切りました。それで手触ったらもう手がもうべっちょりもう血だらけになって、でこうやって手で押さえて家に帰ってきて、おふくろにこうやって見せたら、タオルで押さえてこうやって帰ってきたんかな、タオル真っ赤やったけど、おふくろは失神したね。ほんで親父に「これは塗ったら傷になる」と言われて、塗はないよ、塗はないでね、これ直してくれました。だから今でもこれ目立ちにくいんだけどね、そこに傷があります。これは死にかけたわけじゃないけど、その時はよく目をやられんかったなと思ってね、こういうわっぱだったんでね、こういうふうにね、切りました。それが一つ話し損ねてたんで、それも一つ、つけておきます。 あと、私29から39まで、約10年間共同体にいた時あるんだけど、その時は兵庫の方にいたんかな。ほんで月に1回三重で、定例の、会議というかね、そういう場があって、そこに月に1回ぐらい行ってたんだけど、子供がちょっと生まれてね、2日目かな、その時はカローラで行ったんだけどね、そのカローラがあんまり調子悪くて、80キロぐらいのところ、だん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 とかって振動するようなね、70、80になったらもうハンドルこうやって震えてくるようなね、そういう車だしかなくてね、あんまりこの車で遠出したくないなと思ったんだけど、車はそうしかなかったんでね、仕方ないなと思って、それで行ったんだけど、途中結構土砂降りの雨になってね、で中国道を走ってたんだけど、高速道路って時々道路のジョイント部分がこういう鉄でね、こういうふうになってるところがあって、でそこにパッと行った時に、スルッと車がね、こんなふうな車だったからね、のせいだと思うんだけど、あと結構大雨だったからね、スルッと滑って中央分離帯のガードレールにぶつかってね、それでガーッと車がスピンしちゃってね、もう立て直しようと思っても立て直せられない。ほんで車がスピンしてるところにこうやって来て、で1台は車の方が避けて逃げていったんだけど、もう1台後から来た車が、トラックが来てね、スピンしてる最中にトラックが来て、トラックと正面衝突を出しました。 高速道路だからね、多分100キロぐらい出てたと思うんだけどね。ほんで、トラックがこうやって来て、私の車がね、こうで、
トラックが私の車にこうやって乗り上げたね、こうやって。で、中にこうやって入っちゃったです。その時はね、助手席と後ろがね、もうくしゃくしゃになりました。運転席だけどうもなくてね、運転席以外も全部、まあ、人乗ってたらもう完全に即死というかね、そんな状態やったね。タイヤもね、こんなふうにね、ハの字にね、こういうふうになってました。それで、運転席しばらく出てこなかって、私の方が先出たんか分からないけどね。で、出て、で、まあ、救急隊っていうか来てくれて、さっきもね、こんな事故があってね、もう大変だったんだって言ってね、あんたよう助かったなとかって言われたけどね、私はまあ打撲はちょっとあったけどね、打撲だけで、どうもなかったです。どうもなかったというか、骨折もなくてね、済みました。その時のね、第一印象は、まあ、子供生まれて2日目か何かだったんでね、男の子、長男生まれて2日目だったんで、父なし子にせんでよかったなというのがね、それが第一印象でした。そんなことがあったかな。あと59の時に耳鳴りになってね、耳鳴りの話はどっかで多分したと思うんで、もうこの耳鳴りの話出したらちょっと長くなるんでね、最小限にします。テレビ見てたら音がね、ちょっと雑音が入ってきて、なんか変だなと思って、テレビのスイッチ切ってね、切ったけど雑音がまだ残る。あ、これ耳鳴りから来てるんだなっていうのがあってね。そうすると、ガーッとかってめまいがしだしてね、もう吐くような感じになって、吐いたかもわからんけど、めまいして、それで私の兄貴が61でね、くも膜下で亡くなってるんだけど、私もこれ脳から来てるんじゃないかなと思ってね、私予定してる一応寿命を見たらあったんだけどね、予定よりかちょっと早いなと思ったんだけど、もう死ぬかなと思ったんだね。で、娘に救急車呼んでもらって、私も遺書書いてたからね、娘に遺書のあれかだけ教えて、それで生まれて初めて救急車に乗ったかな。それで新宮の医療センターというところに行ったんだけど、脳の CT というかね、スキャンというか、そういうのをしてもらって、で、脳はでも綺麗やと言われてね、これは耳鳴りやとか言われて、ちょうどそこには耳鼻咽喉科がなくてね、どうしようもないから、もうあんた帰っていいとか言われてね、帰っていいって言ったって、あれ帰るのどうやって帰るんやみたいな、ちょっとあったけどね、まあ2時間ぐらいそこで休ませてもらって、夜中の12時ぐらいだったと思うけどね、タクシー呼んでもらって、で、歩けないんでタクシーの人に中に入ってきてもらって、ほんで肩貸してもらってね、家に帰って来たんだけどね、耳鳴りはね、耳鳴りで死んだ人いないとかっていう話時々聞くけどね、耳鳴りは死ぬようなね、病気だなというのをね、思いました。3年間特に偉かったね。で、道路工事してるような状態、耳がね。特に夜になるとね、ひどくてね、90日間私、睡眠ほとんどゼロだったね。で、それから人間って寝なくても別に、まあ確かに体調は良くないけどね、体調良くないけど、まあ寝なくても大丈夫なんだなっていうのをね、そこで体験した思いがあります。耳鳴りの話は先ほど言ったように、どっかでもまだしてるんでね、耳鳴りの話は結構深いし面白いんだけど、耳鳴りの話はこれぐらいにしようかな。あと、最近の話なんだけど、今から2年前かな、65の時やね、私今68なんだけど、家の倉庫の解体しててね、8割ぐらい解体してたんかな。で、その時道具をね、よくもう解体するからそこに脚立とかね、いろんな大工道具というか置いてたんだけど、5回ぐらい泥棒に入られたね。で、バールとか大きいバールとかあったんだけど、それも盗まれて、
仕方ないなと思ってたんだけど、まあ、やりにくい、まあ、あんまりいい道具がない中でね、屋根の、解体してたんだけど、その時に梁がちょっと崩れてね、後ろ向きにね、あれ3メートル50ぐらいあると思うんだけどね、後ろ向きにコンクリート、下コンクリートなんだけど、そこに落ちて、まあ梁とか一緒にガタガタっと割って落ちたんでね、それでちょっと衝撃が緩かったんか分からんけど、後ろ向きにね、落ちました。で、その時背骨砕けたんだけど、見てた人がいてね、浜で堤防を歩いてる人が私見てて、その人が私玄関までなんとか這いずっていて、うずくまるというか、もにころばってうなってたんだけどね、その人来てくれて、それで「大丈夫ですか？」って言って、「まあ、大丈夫なわけないし、でとにかく救急車呼んでください」って言ってね、で救急車呼んでもらったんだけど、その時その人が頭から落ちましたって言ってね、救急の人に話してました。で結局私頭はどこもなかったんだけどね、その時は歯が割れたのと、根元から割れたのと、あとあばらと、あと背骨と、あと手首かな、これを折りました。まあ、これもね、本当命拾いだなと思ってね。この話もちょっと長くなるんでね、これぐらいにしておきます。ありがとうございました。